野島 T リーグ2025-2026シーズンは T リーグ公式 YouTube メンバーシップで。それでは続きましてワン甲斐監督代行にお話をお聞きしたいと思います。見事な勝利でした。今の率直な感想をお聞かせください。そうですね、素直に嬉しいですね。この試合だと私たちが今3勝3敗なので、今日の試合から勝利すれば4勝3敗になりますので、本当にみんなこの試合のためにずっと準備してきたので、本当に勝ってよかったなと思います。おめでとうございます。ありがとうございます。本日の見事な勝利でなんと3連勝ということで、チームの雰囲気は今いかがでしょうか？さっき吉山選手がおっしゃる通り最高ですありがとうございます。それでは帯広会場の雰囲気は今回いかがでしょうか？最高ですありがとうございます。本当に会場も広くて綺麗で、とても試合しやすかったです。本当にありがとうございます。最後に会場の皆様、配信をご覧の皆様にメッセージをお願いいたします。応援ありがとうございました。なんとか今、勝ちの方が多くなってて、これから勝負です。また引き続き前さんの応援をよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。一度大きな拍手をお願いいたします。Got it!
Ready.